こちらに募金箱、なんかペットボトルで重しをつけてるんですけど、1円でも10円でもご寄付いただければ幸いでございます。ウイグルのために支援活動ということで私はやっております。これからですね、在日ウイグル民族、東トルキスタン民族、そして現在弾圧されているモンゴル系、トルコ系、チベット系民族のために私が代わりに代読する抗議活動声明というのを読み上げます。私たちは在日東トルキスタン人民です。侵略国中国により侵略された東トルキスタン国民に代表として日本政府とアメリカ政府に救いを求める目的で抗議活動を行っております。この度私たちをいつも応援していただいている日本政府と日本国民に心から深く感謝します。侵略国中国が東トルキスタン人民に対し行ってきた非人道的な弾圧とともに数百万人という罪のない東トルキスタン人民が虐殺、そして非道な人口制限、強制収容、臓器売買、そして知識人は刑務所に投獄され、処刑され、歴史的建物は破壊され、人々の信仰を禁止され、数十万人の適齢女性が強制的に中国人男性と結婚され、性的奴隷とされ、人身を売買され、人々の富と財産は中国共産党政権に没収され、資産家は刑務所に投獄されております。侵略国中国が2016年から東トルキスタンで大規模な絶滅的強制収容所を設置して数百万人も罪のない東トルキスタン人民をいろいろな理由で逮捕しております。私たちが手に入れた情報によると、強制的に収容された国民は虐殺されております。具体的な数はもうすぐ国際社会に明らかになります。私たち在日東トルキスタン人民はこの非道気回りない弾圧に強く反対します。日本国はアジアの民主主義と自由人権を守ってきました。東トルキスタンを侵略国中国から侵略された領土であることを認めてください。ここで私たち東トルキスタン人民は国際社会、日本政府、アメリカ政府など民主主義を守っている国々から東トルキスタン人民の民主的な人権を守っていただきたいのです。東トルキスタン問題は過去も国際問題であったように今も国際問題であります。侵略国中国が作った偽りの人物らが言っているように侵略国中国の国内問題ではありません。だからこそ歴史的な証拠を尊敬した上、日本政府やアメリカ政府など国際社会が皆で自分の責任を持って東トルキスタン問題を正しく解決していただきたいのです。在日東トルキスタン人民協会でした。どうもありがとうございました。東トルキスタン人民協会日本東京令和2年ということで